勝負は決している。橘に敗北はない。ああ、異論はないよ。ゲスト何やつ、名乗れ。豊久、島津豊久。どっ、呆れたガキだな、一人で立花に挑むとは。けはあ、チェストを、うわっ、おじ上、なぜ邪魔を。立花を撃てばこの戦は勝てた。貴様も死のうがな。島津が勝てるなら俺の命なんか。命を捨てられる戦は一度きり。この戦がそうだと言えるか。突っ込んでおれ。戦場で兜を落とすなど物の負の恥よ。ついに島津が九州の覇者に。おじ上、我らは勝ったんですね。まだだ。あれは豊臣軍だ。あ上運、貴様の勝ちだな。さあどうする。豊久、諦めるか。いや、諦めない。